姉様大変です。今お客様の頭の中で卑猥な恥ずかしめを受けています。姉様がかわいそうで不愉快です。裁縫すぎる余計なお世話。スバル裁縫が好きなんですか？わかりました。エミリア様、姉様も反省しています。さすが姉様は野菜の皮むきする姿も絵になります。あまり変な声を出さないでください。姉様は素敵でしょう。屋敷での仕事では身分を示す意味でも説明する必要がなくて合理的だと思います。問題ありません。どうですか？姉様大変です。今お客様の頭の中で卑猥な恥ずかしめを受けています。姉様がかわいそうで不愉快で裁縫すぎる余計なお世話。スバル裁縫が好きなんですか？わかりました。エミリア様、姉様も反省しています。さすが姉様は野菜の皮むきする姿も絵になります。あまり変な声を出さないでください。姉様は素敵でしょう。屋敷での仕事では身分を示す意味でも説明する必要がなくて合理的だと思います。問題ありません。どうですか？